でしております。モータージャーナリストの星島博さんです。星島さんは GTR について思い出っていうとどんな思い出がありますか？そうですね、やっぱり国内レースでの活躍でしょうね、うん、ただね私の場合は観客ではなくて、うん、私たち の, その下町スポーツクラブが企画して主催して私自身が旗を振ったという鈴鹿の耐久レースに、うん、スカイライン、まあ、我々の仲間も含めてですけども、うん、大量に出て、その後ずっとスカイラインの名が日本の自動車レース市場から消えることはなかったです、うん、今日までないですよね、うんうん、そうですね、そういうことでしょうかね。あ、なるほど。そしてもう一人はスカイライン GTR の生みの親で桜井慎一郎さん、久しぶりにスタジオへ出ていただきました。ありがとうございます。で、後ろのスカイライン、今2つ持ってきてありますが、今ご覧になって、どんなお気持ちでいらっしゃいますか？そうですね、もう語り出したらキリがないんですけれども大変なことをやったなっていうような気がしております。桜井さんは1957年初代スカイラインの誕生家からこのスカイラインに関わってらっしゃるということなんですが、はい、当時はサスペンションの設計を担当されたということですが、初代の車はどんな車だったんでしょうか？初代のスカイラインというのは先輩であるトヨタさんだとか日産だとかそういうところに打って出ようという車ですから、で初代のスカイラインというのは飛行機野郎が寄ってたかったで凝りに凝った車を作ったと言っていいんじゃないかと思います。ですから自動車製造会社というよりはどちらかというと、ここにいらっしゃるジャーナリストの方もおそらくそういうふうに言っておられたように思いますけども、プリンスというのは自動車工学株式会社だっていうふうに言われたような気がします。で2代目のスカイラインはレースでも随分と活躍しましたが、これはファミリーカーだったんですね。はい、スカイラインっていうのはルーツをたどるとどちらかというと初代のスカイラインっていうのは先ほどお話したような格好で誕生したんですが、当時通産省からもう車種を増やすなというような内規が出てまいりまして、それはグロリアとスカイラインとがあるんだから初代のスカイラインはグロリアの方へつないで2代目のスカイラインというのは、本当の意味で、走りに満足できるような、ファミリーカーを作ろうと、そういうことでやったもんですから、歴史のルーツっていうふうに考えたらスカイラインのルーツは2代目なのかもしれません。それがまた3代目で GTR 誕生となるわけなんですが、ではその GTR がどのように誕生したのか VTR をまとめてありますのでご覧ください。1963年第1回日本グランプリレースが開催され、レースの結果が販売に大きな影響を及ぼすことを知り、第2回日本グランプリレースには各メーカーが全力で取り組んできた。プリンス自動車も第1回の惨敗を踏まえ、桜井さんの設計によるスカイライン GT で参戦。エンジンはグロリアで使用していた直ロク 2000cc を搭載。急遽参戦を決めたポルシェ904と激戦を繰り広げ、一度はトップに立つものの敗北。それをきっかけにプリンス自動車はポルシェに勝つために総力を挙げ、本格的レーシングマシン R380 を開発。デビューレースを勝利で飾り、その後数々の記録を塗り替える活躍を見せる。その R380 の心臓部 GR8 型エンジンをもとに開発した S20 型エンジンを乗せた3代目スカイラインが GTR の最初のモデルとなった。GTR が誕生するまでにいろいろなエピソードがありまして、桜井さんには取材を通じてそんな話は散々伺ったんですが、どんな流れでスカイラインが、ファミリーカーの 1.5 リッターから、スカイライン GT になり GTR になったんですか？ファミリーカーと言っても普通のファミリーカーと違いまして、はい、スポーティーなファミリーカーという関心、がついたと思う。スポーティーというね、はいはい、でスポーティーなファミリーカーで、我々もスポーティーツーリングだとかそんなことよく言ってました、はいはい、でそういう中でやっぱりスカイラインに走りがなきゃいけないってんで、先ほどの
お話がありましたあのレースのこともあって、はい、やっぱり走り走りということで追求していったらだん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 そちらの方に引っ張られるようになりましてね。なるほど。で GTR なんていうのもそういうところから出てきてるかなと思いますけども、今改めてこうやって乗ってみますと、はい、やっぱり当時と違って大変違和感がありまして、ああそうですか、はい、いや一番感じるのはですね、はい、なぜこんなハンドルでいいというふうに私は思ったのかなというふうに大変不思議です。でも今のに比べると細いですね。細いです。それから力がですね、当時私力がなかったのか手がちっちゃかったのか、これでよく力が入ったなと。パワーステアリングも何もついてない、何もついてなかったですからね。重いステアリングを、まあ径は大きいですけどね、はい、それにしても細いですよね。そうですよ。だって星輪の細輪ね、覚えてらっしゃるかどうか、この発表されました時ね、はい、私はなんと桜井さんを助手席に乗せて私自身が運転して首都高速サーキット走ったんですよ、はい、でね、まあ神様みたいな人を隣に乗っけてますからね、まあ緊張もするんですけど、なんせハンドルは重いわ、ブレーキは重いわ、クラッチは重いわですね。いやーこれは桜井さん、私の手にも足にも負えませんよなんて、まあほどなくそれでもね、パワーアシストをつけてもらえるようになりましたんで、その時は嬉しかったですけどね。桜井さん、いまだにボンネットの開け方覚えてらっしゃいます？覚えてますよ。開けてみてください。開くかな、あれ忘れたかな。いやこれかな、どっかにそこにレバーがあるはずですね。ねえ、はい、それです。それです、はい、開けました。こうなるとですね、これがね逆アリゲーターといってね、こっち側開くんです。前ヒンジですからね。そう、今は許されないんですよ。あの衝突した時にこうギロチンになるといけないっていうんで、今はこういうタイプは許されないんですけど、ね、これはですね、やっぱり走りっていうことから車がねじれたりしますとね、このロックが外れることがあるんですよ、うん、そうです。そうね、前後ろにヒンジがあって前にあるとバカーッとこうかぶさっちゃって、そうそうそう、ね、一瞬見えなくなっちゃうんですよ、はい。でまあ今の車はそんなことないんですが、当時の車ってのはまだまだ信頼性なんてのは十分ありませんで、たまに開いちゃうとですね、セカンダリーラッチっていって2番目に引っかかるラッチがあるんですけど、それを乗り越えてバカーッと来るんですね。で怖くてこういうふうに、こういうふうにしたんです。桜井さん自身が怖い目にあったわけ。そうですね。ね、それでね、バーンと開いてね、先が見えなくなってね、こいつ危ねって言うんで、この逆アリゲーターって、はい、要するにワニの口の逆側に開くようにというふうに直したんで、この頃は流行ったんですよね。そうです、このタイプが。ただね、うん、こういう車を乗りこなすのが我々若い衆のかっこよさだった。そうそうそう、見てください、このウェーバーの三連キャブレーター、このキャブレーターというものが指導をうまくできたらおんぬじっていう、冷えやすくて、これが2番目に冷えやすくて1番冷えないのはこれなんですよね。そうするとね、このバランスがねうまく取れなくなっちゃうの。そしてこのバランスチューブはね、だいぶ後になってから、どれも同じような無化状態を作るためにこのチューブでね、このキャブレーター3つを つなぐような知恵ができたんですが、それそうこうなっても難しいキャブレーターでした ね、 そうね、気難しい。エンジンをかけることが一つの技術だったんですね。そうアクセルの踏み方をもう本当にちょっと開けて、開けすぎちゃえばかからない、はい、でね、私は一つ悪いことしたなと思うのは、こういう車乗ってですね交差点に行くと熱火の熱火って分かるかしら、プラグが熱くないと火がつかない、はい、そういうプラグが入れてあるもんですから、交差点で絶えずワーンワーンってやって踏んでないと、ワンコワンコってこうやってやってないとエンストしちゃうんですよ、はい、エンストしたらなかなかかかんないもんですから、ところがそれがね癖になってる、ね、高性能っていうのは何でもね、ワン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 やってなきゃいけないっていうことをなんかこの車が教えちゃったんですね。三本さん大丈夫ですか？いやハザードランプのねスイッチを探してるの、今つけっぱなしになってるんで。その頃はハザードランプなんかなかったでしょう。ハザードなんかないよね、ないです。今ちょっとついてるフラッシャーがついてる。これはだから後あフラッシャーはありますよ。あ止まった、止まりましたね、はあ、
そのくせあれですよ、ホットリスタートっていうやつは、再スタートはアクセルいっぱいかけないとか、そうそうそう、いっぱいに踏んで開けとかないとダメ、そういうことがね技術だったんで、これを運転してる人はねもうそれが自慢でしたね。そうまく乗りこなせるという、いやいやいや、エンジンがかかるというだけで自慢だったわけ。これがまた富士のスピードへ行くとね、スピードウェイ行くと、はい、あそこが800メートルっていう標高のところにあるんです。これがなおさらかかりにくくするわけ。そうそう、空気がやや薄めで ね、 ガスそれでね燃料はね吹き返しちゃってね、はい、このレースの順番に、グリッドに並べるまでにエンジンを温めるのが大変だったんですよ。うん、今じゃ考えられないですね。そうだね。スカイラインのその当時から狙っていたのは、まあ、規則ももちろんあったんですけれども、うん、2000cc でどれだけ高性能な車を作れるかっていうことに、うん、もう会社上げてチャレンジしてましたから。さあ、それで、富士スピードウェイじゃなくて、これは鈴鹿で第2回目のレースをやるときに、これがストレートでね、夜気がつかれないように走ってるのをね、みんなでこう計測してね、200出てるじゃないかっていうのがね大話題になったんですよ。まあ生産者が最高速度170時台だったですからね。そうですよね。2代目のスカイラインの時に、はい、まあツーリング、お前今度レースの車作れと言われまして、で2代目のスカイラインとグロリアとでチューニングして、うん、でもう練習やってる頃からもう水野さんおっしゃるように測ってますから、はい、相手を、はい、ともうどれにも負けないんですよね、うんうん、でまあ見てたらばその上に GT クラスっていうのがあるということで、外車ばっかしでしたよね。で、それに勝つのにはっていうんで自分でも乗ってましたから、ああもうあの鈴鹿の一番向こうのスプーンなんか行くと、うん、床がへっこむほどアクセル踏んでもですね、うん、あのまだ余裕、うん、回れるんですよね、うん、でどうしてかでかいエンジンでもつけられないかなと思った時に、グロリアで開発してたエンジンが、はい、長さが20センチ200ミリ長いんですよ。これよりもいや、あの4気筒の4気筒に比べて20センチ長、はい、はいはい、でそれを乗っけて、うん、それで GT クラスにも出ようということになりまして、うん、で、私飛んで帰って、会社へ言ったらですね、あ、まあなんだかんだ言われましたけど、うん、まあいいやと、苦労もかけてるからいいやということでそれから徹夜で作りまして、ここで切っちゃいまして、はい、それで20センチ伸ばして、はい、ボコンとエンジン乗せちゃったんで、はい、でどうにか乗っかったんですよ。これでまあどうにかなんだろうと、うん、ベースになる車十分計算してましたから、はい、で20センチ伸ばしたらもう徹夜の連続で、はい、そんな細かい計算なんかできない、うん、ほいで村山のテストコースへ持ってきまして、はい、走ったら、俺はもう見事に失敗しまして、ああそう失敗だったんですか、はい、それでハンドルを切っても曲がらないんですよ。ほいでちょっと時間が遅れてわーっと曲がるんですね、これはいかんって言うんで直すとですね、行き過ぎてから戻ってくるんですよこれは大変だっていうことで、要は伸ばした時に剛性の検討が十分できてないから、はい、もうハンドルにはいねじれついてこないんですよ。でもう今更しょうがねえって言うんでパッチを当てまして、うん、剛性を持ち上げて、うん、でしっかりしてきたんです、うん、したらよく走る、うん、これでいけると思って今度はね加速をしよう、急加速をやってみようなんてこといろいろやりだしたら、うん、後ろが板羽のサスペンションのままでしたから、はい、今度はトルクがでかくなっちゃったもんですから、はい、リアスホイールがホップしちゃいまして、うん、パタタタタタってやって今度は前進まない、こんなね、今のちょっと専門的で分かりにくいでしょ。エンジンの出力が大きくなったので、はい、後ろにこれはあの前にあの努力を伝えるんじゃないですよ、まあ、後ろの車輪に努力を伝える、はい、ところがそれはこれをも覗いてみると板バネでつってあるのが分かるんですが、はい、板バネに大きなトルクの車輪がこう回ろうとするとこの板バネが逆反りになるんですね、はい、そして駆動が始まると反りが元へ戻る、それがね連続するとねウサギがこう跳ねてるようになるんですよ、うん、でねこれはねクラッチワークが難しい車でね、ターンクラッチ半分滑らせてダダダダっていかないとダメなんです。ところがコーナーを突っ込んでいくときにはブレーキングして突っ込んでいく、うん、出るときにアクセルいっぱい踏んで加速が欲しいわけ、はい、そのときにねウサギになるんです。 それで弱っちゃいましてね、それからまたもう検討する暇がないと。だから要はそのこういうふうになってピッチングワインドアップしながらこういうふうに行くのをですね、トルクロットっていうのをリアアクセルに棒をつけましてね、
それで頭を振らないように棒の先端を押さえましてね、まあ、今考えてみればよくあんなことやったなと思うんですけど、それでバネが曲がったらホイールの軌跡がだいたいこの辺だっていうところをセンターを睨みまして、そこでゴムで押さえちゃった、はい、でそれをやったらですね、びっくりするほどよく走るようになっちゃって、並みいる車のどの、こうスパイをしたタイムよりも早いんですよ。でこれもいただきだと、そう、ツーリングの1600までこれはスカイラインで、それから2リッターはグロリアで、それから GT クラスはこれでもらえるということで、2代目のスカイラインでそういう格好で、グロリアのエンジンを積んだんで GT というんで出たんです、はい、でもう勝てると思って前祝いかなんかでずいぶんいい思いしちゃったんです。気が早かったですね、はい、そうしたら、うん、はい、トルチェのこれ、ね、彼らの決まりを持ちちゃったんですよ、うん、今あのサーフラインっていうのあるじゃないですか、はいはいね、はい、サーフラインは見えますよね、はい、とかあのデュアルテールランプっていうのはいつからスカイライン象徴になったんでしたっけ、ですね、この時はまだついてませんもんね。ついてないです。この次ですね。このケメリの4年から。で、やっぱり車っていうのはですね、日本の車っていうのは当時もなかったんですけれども、アイデンティティというのを自分で持って代々つないでいきたいということをこのスカイライン考えたわけです。だからどんなになってもアイデンティティが欲しいというんで、この野球のホームベースみたいな格好の GT っていうのがありますね。マジね。これがもうこの頃から2代目のスカイラインからずっと長細くなったり横に平たくなったりしながらですね、色を変えて、赤 GT 青 GT という格好でずっと続いてきたんです。だから、これもほら今もあるわけですよね。今にもで、やっぱりそれと丸いランプはですね、夜な夜なでも後ろはから見たら、あ、スカイラインだということが分かるようにしたいということで、あのランプをアイデンティティにしようということで4代目からずっと続いてるんですね。1969年、スカイライン GTR はプリンス自動車工業と合併した日産自動車から誕生した。 2000cc 直列6気筒 DOHC24 バルブ、最高出力は160馬力を誇り、そのスペックは当時の人々を魅了した。 GTR は1969年の JAF グランプリレースで初陣を勝利で飾ると、その後49連勝という偉業を達成、通算58勝という揺るぎない金字塔を打ち立てた。そして1973年、4代目スカイラインにも GTR の名は受け継がれ、さらなる期待を受けるが、社会情勢の変化や排出ガス規制などの影響を受け、その姿を消していった。さて、ここからは16年ぶりに復活を果たしました GTR についてお話を伺っていきたいと思います。お客様をご紹介しましょう、はい、今はニスモという、あれはスポーツ会社ですかね。はい、あのレースの受託とそれから用品を開発して、ああ、はい、あのお客様に販売しています、その会社の役員をおやりになっていて、今の GTR、 今売られている GTR の取りまとめをなさった渡辺光三さんにおいでいただきました。渡辺さんにもしばらくぶりでおいでいただきました。よろしくお願いします。もう今は全然違う畑で、一番好きなモータースポーツをやりたんですが、はい、GTR の、はい、34型ですか、はい、が渡辺さんの持ち分だったんですね。33と34両方担当されて、そうですね、はい、これは随分近代装備を入れて、はい、電子コントロールを入れて、はい、4輪駆動にしてというようなご苦労がありましたね、はい、で、その渡辺さん今お考えになって、はい、その GTR、 自分のまとめた GTR、はい、どういうふうに評価していらっしゃいますか。まあ、どう言えばいいんですかね、熱心なお客様に、はい、まあ、可愛がっていただいてて、うん、今の立場でいきますと、うん、お買い上げいただいて、それぞれその自分なりの楽しみ方をしていただいてて、うん、大変ありがたいなというふうに思っています、うん、自分なりの楽しみってのはほとんどの人はサーキットでっていうことですか。ということと、あとはそういう走り方に合わせていろいろチューニングしていただいたりとか、うん、やっぱり一遍お買い上げいただいた車ってのはやっぱりお客様のものですから、うん、自分なりのそのドレスアップをされたり、うん、あるいはその
走る性能を高めるようなことをされたりと、いろいろ自分なりの改造を加えておられますので、まあ、それぞれ楽しんでいただけてるなというふうに思ってます。そうですか、はい、さあそれではその16年ぶりに復活した GTR どんな車なのか VTR をご覧ください。1989年に復活したスカイライン GTR は最初からレースに出場することを目的に開発された。排気量 2600cc DOHC ツインターボエンジン、当時の国産最強280馬力、電子制御トルクスプリット 4WD、 スーパーハイキャスなどを装備。90年からの4年間、量産車をベースとした全日本ツーリングカー選手権で29戦29勝という快挙を成し遂げた。スカイライン GTR はレースで鍛えられる車という伝統を今も受け継いでいる。GTR はいろいろな意味でいろいろな伝説がありますし、それからもう肥大した話がたくさんありますよね。で、渡辺さんがこの車をまとめた時にいろいろな苦労もあったでしょうが、どんな風にまとめてやろうと思ってらっしゃいましたか？まあ、GTR っていう車はいろいろ皆様お考えがあろうかと思うんですけども、やっぱりその日産自動車のまあ、走りを象徴する車ということですから、まあ16年ぶりに復活した R32 の GTR、 それから3334の GTR と、基本的にはコンセプトはこれは決して変わる車ではなくて、まあ究極のドライビングプレジャーというものをお客様に提供したいというふうに思ってたわけです。まあそれでただその時代時代で最新のそのまあ技術といいますか、我々の技術の進歩に合わせてより高いレベルで、まあお客様に商品として提供していきたいというふうに考えておりました。この車の市場には、はい、栃木のテストコースで、はい、乗せていただいて、それで、渡辺さんにインタビューをしたんですが、はい、その時に私は多分生意気に、はい、この車を何もジョイエースだと同じ格好にすることはないじゃないかと、こういう性能機能を持った車は、はい、どっか外国ででもいいから、スポーツカーらしく、取りまとめたらどうかって言ったら、はい、そうではないんだってあの頃におっしゃってましたよね、はい、ファミリーカーの一つやとあると思うと、で、特殊な目的に使えるものにしたいというふうに、はい、今でもその考えはお変わりに ならないですか？まあ、スカイライン GTR ということならば、やっぱりスカイラインの中の、まあ、走りの頂点を極める車という意味で、まあ、スカイライン GTR というふうに思っています。そうですか、はい、そうするとスカイライン GTR から派生していった競技専門の R3-0 あるいは R3-1 の方には、振っていかないというお考えだったわけですか？この車ですか、うん、まあ、日産 GTR を作れと言われたらまた違う考え方をしたと思います。なるほど、はい、スカイラインの日産自動車がこうあんまり威勢が良くない時期にこの GTR は開発費が随分かかったと思うんですが、これが、はい、やってもいいよという誰が決断したんですか？いや、誰が決断したかって、基本的にはやっぱり我々で企画を提案をして、やはり経営会議まで持ってって、まあ、ご承認いただくわけですけどもまあそういう意味ではやはり日産自動車の一つのやっぱり象徴的な走りの性能の象徴的存在ということで、まあ予想には絶対負けられないところだということで、この存在があったというふうに思っています。なるほど、ね、今でもそうだと思います、はい。なんか藤島さん陰の方にいないとこっちいらっしゃるそれで何か幸三さんに聞きたい話もあるでしょ？でもね、僕は渡辺幸三さんになってからもこの車っていうのは面白いなと思うんですけども、日産の技術を結局、例えば土台一つにしてもね、日産の土台を使わなきゃいけない時代に入っちゃったじゃないですか。日産のとかプリンスのとかって言っちゃいけないんですけども、ただね、それでもやはり四輪マルチリンクっていうのは未だにスカイラインですよね、しかない、スカイライン GTR、 もう今4気筒ありませんのでそれしかありませんよと。それからハイキャスは、まあ、ローレルも一時使われましたけれども、いまだにこのタイプ の高性能4駆ってやつね、単に雪道に強いだけじゃないよという意味での走るための4駆、これらはやっぱりね、渡辺さんが培ってきたもんだなというふうに今でも思いますよ、ただこれがいつまでもスカイラインとしてこれからも延々とこう続いていってくれそうもない雰囲気になってきたのがちょっと悲しいですけどね、
今でもスポーツフィールドに行っても日産に関係のある会社ですから、はい、このスカイライン GTR の後継者、はい、何とかしようという話は来ませんか。いや、もうそれは今現役の人間がやっておりますので、私どもは、いやでもいろいろ相談に来たりするでしょう。いやいやいや、来ない、しかし競技は相変わらず国内の競技は熱心に続けているわけですから、はい、この種の車はいるわけですね、はい、で今こういうのをやってくれというのはスポーツ会社の方からは言わないんですか、開発の方に。まあ今はやっぱり我々としてはそのいわゆる日産自動車のブランドアイデンティティを高めるということで、うん、まあ、今ある車をいかに早く走らせるかと。まあこの頑固者が急に丸くなって言うことが全然違うね。こんなもんじゃなかったんだから、もう始めるうちはとんがらかっててね、こういう車じゃなきゃダメだって言ってこれまとめたんですからね。それでね、話の裏をよく聞いてみると、この方が頑固にですね、こういう車がなければもう日産の技術は誰にも認めてもらえませんよと言って口説いたという話があるんですが、あれは嘘ですか。ご自分からはなかなか言いにくいとこですね。あ、またコマーシャルになっちゃった、はい、ではここで一旦コマーシャルを挟んで、まだまだ皆さんにお話を伺っていきます。さて今日はスカイライン GTR の新旧の歴史などを振り返ってみましたけれども、今回のこの番組作りにあたりまして、茨城県三街道市にあるプリンス&スカイラインミュージアムレッドパークにご協力をいただきました。そしてこのレッドパーク、桜井さんが名誉館長をされていらっしゃるということなんですが、どんなミュージアムになっているんでしょうか。私はですね、よくぞ一つの車種でこれだけのことをしたというふうに思っております、はい、それでスカイラインのオーナーズクラブの方たちが、まあ大変力を入れられて作られたんですが、町の協力も大変ありました、うん、でこの場所はですね、かってのスーパーマーケットの大きなビルでして、その1階を全部車置き場に、置き場って言いますか、展示場にして、約60台ぐらいのスカイラインが、代々のスカイラインが並んでおりまして、うん、よくぞこれだけ集めたというふうに思いますし、その中に私の方で持ってる380だとか、はい、そういうのも一緒に飾ってあります、うん、そうですか、今やその GTR という名称は、特にヨーロッパで有名なんですね、 GTR って。でね、どうして GTR っての知ってるのかって聞きましたらね、コンピューターゲームの遊びの中に GTR ってのは出てくるんですって。でこいつがね、一番癖のいいチューニングになってるんですって。それでね、 GTR は大変有名だそうですよ。なるほど、ヨーロッパのみならずアメリカでも有名だそうです。ああそうですか、はい、100台ほどロンドンへ輸出したことがあったじゃないですか、はい、まあ、その他にも並行輸入で随分入っていて、はい、私自身もロンドンであんちゃんが、うん、ドライブしてる車を見ましたけど、まあ、左ハンドルをもっと早く普及させていればアメリカでも売れた車じゃないですかね、うん、でこれからそのスカイラインは、まあ、桜井さんのやっていた時代のスカイラインから、渡辺幸三さんが始めたスカイラインまで随分こう進化度が違いますし、今の競技用の車っていうのは早いですよね、はい、1年間ぐらいでどんどん、変わっていってしまいますね。で日産はニスモというスポーツ会社も知っているわけですから、実用にどういう車が競技用に向くのか、それから桜井さんは桜井さんの時代にはどんなお考えで、作っていたのか、そんなことをお聞かせいただけるとありがたいんですが、まず桜井さんから。さっき渡辺さんもちょっと言っておられたんですけどね、スカイラインというのはスポーティーなファミリーカーということをベースに開発した車です、うん、でできるだけベースになるその車がスカイラインですよということで訴求していきたかったですね、うん、でそういう中でお客さんがもうちょっともうちょっともうちょっとって言って、さらに高性能を望まれるときに他に負けるところ負けてはいられないと、うん、だからそういうふうになってもスカイラインは一番上を望めばこういうのもありますよということで GTR を作ったように思い、うん、やってきました、うん、でだから宣伝にしても宣伝担当の方にできるだけ GTR を宣伝するんじゃなくて、うん、ベースのスカイラインを宣伝してくれということを何回も頼みましたね、うん、で結果としてやっぱり、一番上にあるスカイラインの GTR を頂点には置いてましたけども、うん、
ベースになるスカイラインを重点に置いてきたというふうに思います、うん、ですから、その当時の GTR の宣伝ってのはほとんどないんですよ。あ、はい、そうですね、はい、そういえばそうでしたね。渡辺さんになってから GTR の性格は一転して、極めて近代的なプレミアムカーとしての意味合いも持つようなことに変わってきましたね。いや、というかやっぱりその先進的な技術を使うという意味では、うん、その、まあ、桜井先輩がやっておられた頃も変わっておりませんし、うんうん、まあ、この GTR にとりましても、そのある意味においてはあのグループ A というレギュレーションがあって、うん、その中でいかに速く走らせるかということで、うん、例えばエンジンにターボチャージャーをつけたり、うん、あるいは四輪駆動というのはあのリム幅が10インチしか許されなかったということで、結果としてあの四輪にあのトラクションを配分するという格好で、要するに二輪駆動ではもうタイヤで駆動力を完全に使い切ることができない、だから前輪幅が狭いからですね、はい、前輪にも少し負担させなきゃいけないという考えですか。はい、はい、そうです。なるほど。で、どうやらこれからヨーロッパを中心にプレミアムカーと呼ばれるものはみんな四輪駆動になりそうですね。そういう傾向にあるみたいですね。そうですね、はい、そうすると今まで渡辺さんがやっていた仕事というのは量産車にも行く可能性がありますね。そうですね、まあ、基本的にはあのいわゆるこの車は基本的には量産車として開発をしておりますので、うんうん、そんな特殊な技術というふうには思っておりません、うん、ですね、はい、私はその自然界の摂理に、沿わないような車をやるのが嫌でスカイラインはずっとやってきたわけです、うん、でだからFF という車は私開発したことがないんです、うん、物が動くときは重心が後ろへ移動するから後ろの足で蹴らなきゃいけないというふうにもう自然界がそういうふうに教えてるわけですね、うん、でそれじゃあそれでいいのかっていうと今渡辺さんおっしゃったようにね、それじゃやっぱり足りないんですね、うん、後ろの足だけじゃ馬も滑っちゃうんです、うん、だから前の足もかくわけで、中極は高二輪駆動を主にした四駆になるのが四つ足の特性だというふうに思いますね。なるほど、渡辺さんもそういうふうにお考えですか。はい、まあ、それでこれはもう3台について続いてやっておりますので、うん、はい、そうですか、あと軽量、それから機械の単純化、はい、電気を使っても結構ですから、そうなるといいですね。ありがとうございました。眩しい顔で見つめて、非常識を発想する。これまで常に相反し両立するのは難しいと考えられてきたこれらの要素、
その全ての要素を成立させるために日産は新しいスカイラインのためにエンジンをフロントミッドシップにレイアウトした新世代 FM パッケージを開発しました。コンパクトな V6 エンジンをフロントミッドシップに搭載し、80リットル大容量の燃料タンクをリアシート下に設定。52対48の理想的な前後重量配分を実現しました。タイヤは荷重変化の最も少ないボディの四隅に配置。結果として長くなったホイールベースは居住空間の拡大と直進安定性に役立てました。大きな直径のタイヤが安定性と乗り心地を支え、さらに風の力をキャンセルする世界トップレベルの空力性能。エンジン、シャーシー、車体、居住空間、空力性能の全てを一体化する新しい概念、それが FM パッケージです。ドライバーが楽しく、同乗者が心地よい、世界中の自動車メーカーが追求するこの課題を、新型スカイラインはこの革新的な FM パッケージによりフラットライドコンセプトとして実現しました。それはどこまでも水平な路面をどこまでもスムーズに走り抜ける感覚です。50対50が理想といわれる前後重量配分、新型スカイラインはまずこの常識を疑いました。 FR 車ではアクセルを踏み込むとリアに荷重がかかります。新型スカイラインは静止時の車の前後重量配分を52対48とし、発進加速時に50対50となることを理想としたのです。可能な限りタイヤを四隅に配置することで、フラットで安定した走りと5ナンバーの全長にシーマ並みのロングホイールベースを実現し、直進安定性を向上させました。さらに 15.9 というクイックなステアリングギアレシオにより、ステアリングを切った瞬間にノーズが俊敏に反応、気持ちのいいコーナリングを実現しました。また台形タイヤを採用することで、タイヤの前後方向に接地面積を拡大、路面の状況にかかわらず安定したグリップ力を確保。ワイドタイヤより路面の凹凸の影響を受けにくく、コーナリング時や悪天候時の安定性も大きく向上しました。新型スカイラインはレーシングテクノロジーを応用した驚くべき空力性能を発揮します。高速走行中の車には空気抵抗と同時に車を下から持ち上げようとする力、すなわち揚力が発生します。新型スカイラインはボディ形状と床下構造の最適化により、その揚力をゼロに、量産車としては世界で初めてのゼロリフトを実現しました。風の流れを乱さないボディ形状により、 CD 値は 0.27 と世界トップレベルを達成。それにより新型スカイラインは高速道路でも緊張や不安を感じることなく、しかもそのステアリングフィールは低速から高速までしっとりと変わることがありません。フラットライド、それは新しいドライビングの形。この新型スカイラインは今までの世界のあらゆるスポーツセダンの走りの概念を革新します。ボディは新開発の光合成ボディ、エンジンルームにはボディスタビライザーとしての機能を持ち、同時に室内へのエンジン音の侵入を防ぐ隔壁構造を採用しました。新開発のマルチリンクサスペンションはフロント、リアともに軽量のアルミ素材とし、優れた高速安定性と軽快なハンドリングを高次元でバランスしました。
新開発リップルコントロールショックアブソーバーの採用で従来は制御が困難であった小刻みな振動まで吸収、路面の影響を最小限に抑えたフラットな乗り心地を生み出します。新型スカイラインはドライバーには比類のない直進安定性と次元を超えたコーナリング性能をもたらし、同時に同乗者が快適にシートに身を委ねられるプレミアムスポーツセダンとして生まれ変わりました。新型 V6 3リッター 2.5 リッター直噴エンジンは高出力と低燃費の両立を実現、ノンターボの3リッターで260馬力という高出力とリッターあたり 11.6 キロという低燃費です。従来の油圧式に変えて電磁式連続可変バルブタイミングコントロールを世界で初めて採用、最適なバルブタイミングが得られるためトルクが向上し力強い加速を実現しています。排気システムには頭頂エキゾーストマニホールドの採用により気持ちの良いサウンドを演出します。大人4人のパーソナルな空間を大切にしながら誰もが等しくドライビングを楽しむための考え方、パーソナルコンフォート。運転席は身長や体型を問わずどなたでも最適なドライビングポジションを取れるように前後240ミリ上下60ミリという大きな調整量を確保、さらにシートスライド量に関わらずメーターの視認性が損なわれることのないように新型スカイラインはチルトステアリングと連動し45ミリ上下するチルトメーターを採用しました。ステアリングホイールは握った時にしっとりと手になじむファイングリップを採用、パワーシートスイッチは運転席からも操作できるシート上面に配置、大切なパートナーの乗り降りを運転席からサポートすることができます。運転席、助手席、後席と個別に設計された専用シートを採用し、それぞれの席にふさわしい質の高い快適性を提供、乗り心地を重視してチューニングされた助手席専用シート、後席はホールド性の高いスポーツリクライニングシートによりエグゼクティブクラスの乗り心地を実現しました。さまざまな情報を表示するセンターディスプレイはどの席からも見やすい位置に配置、エアコンは左右独立して温度設定が可能、また後席センターコンソールにも吹き出し口を配置し後席の快適性も高めました。オプションで DVD 方式のナビゲーションシステムを採用、多彩な情報でドライバーをサポート、 ETC ユニットも装着可能です。目にする高級感だけではなく実感する高質感を同乗する全ての人に手渡せた、それが新型スカイラインのコンフォートの本質です。危険を察知すること、危険を回避すること、そして万一の際にも乗員を優しく守ること、このトリプルセーフティーの考え方を新型スカイラインはさらに追求、特に衝突時には車全体がシステムとして機能、エンジンがフロア下へ移動するとともにプロペラシャフトが破断し乗員への衝撃を緩和、またフロントシートには世界初となるアクティブシートクッションを採用、衝撃感知によりシート座面内のバーが持ち上がることで乗員の下半身が前方に移動するのを低減、
世界トップレベルの安全性を実現しました。フェンダーの稜線を高く設定し、運転席からボディの見切りがいいようにデザイン。キセノンヘッドランプはドライバーの視線に合わせ高い位置に配置。高いブレーキ性能に対応し、リアには非常に明るい輝きを放つ LED ランプを採用。また点灯速度は従来のバルブ式に対し100倍を実現。雨、雪、霧といった悪天候でも高い視認性を確保しています。新型スカイライン、ドライビングプレジャーを極限まで追求すること、高性能を同乗するパートナーと共有できること、時代の最先端のテクノロジーとレースで蓄積されたノウハウの採用、そしてオーナーにもたらす所有する喜び。新型スカイラインは日産が追い求めた21世紀の理想のスポーツセダンの結晶です。スカイライン、ザ・プレミアムスポーツ。耳と目は放送と一緒に育ちます。放送と青少年に関する委員会は、より良い放送のあり方について考えています。あなたのご意見をお寄せください。電話 03-5211-7511、 ファックス、郵便、Eメールでも受け付けています。250万粒のクルミが氷をひっかく。冬効くクルミガリット2、東洋タイヤ。東洋タイヤ、あのミニバンタイヤください。はい、トランパス。うちのミニバンにぴったり。元祖ミニバンタイヤ、トランパス MP プラス。いろいろなものを作り、そして捨て続けてきた私たちの20世紀。このまま捨てる世紀を続けますか。未来を生きる子供たちのためにも、21世紀は生かす世紀にしませんか。